万轻坐，免去南风，南风，南风，去去去，南风，南风。剪下心思，莫看到太阳山，水无限，因处是瞬间开天，强硬是纯属南疆别人。等下个薯条哈，嘿，嗨哈，好，可慢先到哦。好。先到。啊，会输诶。先到。台北医学専門学校第11回入試合格発表。長谷川二郎、山本健一、鈴木久丈、郷拓民、野口良一、張慶。你根本你哦，该唱蹦蹦的啊，假是无考到，你结婚后，也许明年阁考一摆。假使有考到的话，我去台北学。你结婚的事情哦，原来哦再等一餐呢。唔是上按图啦，当年要考唔到，上摕倒咧。阿公婆，保佑放心考到医科哦。庞英哥，庞英哥，庞英哥。是你哦。好，有看到吗？有哦。哪有啊？庞英哥。哎。弄呀。庞英哥，你，大兴哥。你干嘛干呀？他还是来跟我马开嘛？马家都冇讲啊，你有冇唐医生哦？哦。听听你讲啊。你还有给。你是不是跟我买个屁卵头，你头唔实？日考。马家考。哎呀，他还是来跟我马开嘛？哦，干嘛嘅呀？新郎快点来，好，新娘不要羞不要下来。洪兴贴台北移转拖到2年3个时间，等到结婚呢。2个妹的丽江、铁江连等出世。4年的移转毕业过后，来信归去女仆开诊所。彭兴伊讲，请有6天的台北的太医院，因能有机会从事这家的手术经验。你迄天日啦，你报道，这间太医院哦，同以前的梦想样哦，做较齐条线。无许多啊，不用脚出来，对无？你头马该好示范的呀，佮付唔到啊吼，对人改坏些呢。好啦好啦。
加油，加油！加油！加油！我去找沙达先生。哦，沙瓦达先生，你等一下就看到。迄就是沙瓦达先生，无你先去行行的，等沙瓦达先生上班了，我再甲你叫，好无？长我大医生哦，实在真好诶！风度好，保险投。我有一摆哦，我看到一个人倒在涂骹，我甲伊载过来。长我大医生哦，无管是啥物人诶，该救咧。若讲到这地家良医生就较严肃啊啦，啥物代志拢爱照规矩来呢。安尼讲啦，人嘛是医好足侪人啊。医生医术好，会当开刀就是好医生，对无？讲了嘛是啦。若讲到这个沙瓦达医生迄医术真正是赞的，迄互伊开过刀的工序拢比别人较细。日本人做代志较认真诶。你嘛是来找因开刀的吗？无啦，我是来帮人开刀的啦。是啦，伊就是医生啦。医生你好。医生，沙瓦达先生已经顺房了，你要去找伊哦。你对我来。来本。本啊？你遐讲伊哦？嘿啊，你遐讲伊哦。下摆人聊。好，医生遐讲伊诶。真客气。系啊，医生是客家人啦。袂歹袂歹。この本田医師は私の東京帝大時代の同級生ですね。成績は私には及びませんでしたが、それでも毒のある医者です。確かこの推薦状は半年も前に医師の方を通じて私のはずですが、なぜ？私の記憶に間違いがなければ、君の奥さんの実家は確か本田姓ということは、この本田医師は？そうです。この本田は家内の弟です。けれども優秀な人材であれば、我々にとって必要なはずでは。そのことなんだがね、実は私は本島人の中から最適のものをすでに選んであるんだよ。すみません、ジョ先生が来ました。おう、通してくれ。おはようございます。おはよう。我迄同人体太体面边啊呗。真的假呀？哎呦，硬的呢。
俺迄土橋梯台落梯回来台湾嘅。こいつは人生に半年も費やした助手ですか？改めて紹介しよう。私が沢田平十郎だ。こちらは外科のテイ君。咩唔到嗬？第個日本所有土唔睇嘅人，話你學捱做醫生了嗬？俺唔係已經唔能做醫生嘅。あ、君たちは知り合いだったのかい？全く噛み合わないもの同士が再会したと言うべきでしょうね。噛み合わないのはあなたの問題でしょう。冗談です、テイ先生。失礼します。これは大変な仕事だよ。問題ありません。大丈夫です。沢田先生、準備できました。おお、しまった。ゆっくり話をしている時間もない。さあ行こう。あとは手術をしながら話しよう。わかりました。その手術は？おお、君の一番得意な甲状腺の腫瘍の切除だよ。行くぞ。はい。唔會，你唔啱嗰個糖嚟嗬。也舒適啊，也改好些咯。顧上啱學期啦，下班啊，恢復課嘅時間咯，做啲作品幫埋先啦。好啊。奇怪，那係用問嚟嘅。記不起唔到嘛？應該唔會啊，我要同佢講，可以能用嚟。冇亂用啊！喺我擺前期。哦，好啊。小二妹，很難得咯，冇想到，你哋會肚餓啊？係啊。你幾點你哋食飯啊？冇啊，係要。阿爸買好冇？以後啊，以後。哦。喲，你變到冇營養啊，變到鬼腦鬼醬嘅呢？冇啦。變到同相片嘅冇營養啦。有嘿，相片。係啊。誒，就條牌講佢去夜不卡講錢嘅咩？哦。嘅相片嘅呀，很了得啦。係哦。係啊，誒，還記得冇啊？因條牌啊，寫嘅時節，寫年啲教咩？睇一家，像就講，我託人做伴娘咩？你就講冇嘅啊？像我講難聽啲啦。記得冇？嘅聲音咧吼，鐵講哪記得？係啦係啦講生氣嘅啦。誒，我哋下啲台北做醫生哦。係哦。誒，幾年？我也喺台北啦。喺台北啦。嗯。好啊好啊，按樣最好呀！誒，下擺來捱不卡，我請你食飯啊，泡茶。好啊，那咱喊我先生叫阿姨啦。哦，結婚啊？係啊，結婚咧。哦，好啊好啊好啊！個先生，你下啲嘅做啊？哦，喺台北做事啊。哦，做事。嗯。啊，今年啊？今天我買電影啦。哦。cái冇就我就等一下，哦，睇自己宿舍一下咩？好啊。哦。好啊好啊。哦。幾人結婚嘛？係啊。冇啦，冇閒
系啊，做医生吼，真无限。嗯。哎呦，铁先生，你来做嘛咯？来吃饭啊！先生哦，我同朋友对个讲法，我很惨啦。哎呦，无路安尼啦，你朋友吼，介绍一下。你听人，因为好听哦。迄讲有嘛个事情，咱认真讲啦。嘉良哥，翅膀因你喺我身上啊。すみません、鐵先生。那天日本哦，事無突突，但是我做一個醫生，也下你討一個愛強的食。先生哦。好啦，哎呦吼，伊俩呢，你就好好重点啦。我同讲，加本期吼，可能迄伊俩一生人最快最硬的决定啦。红诶，张嘉良，你还迄年的同事哦？係啊。可能两个有改好吼。哪有啊？已經因哦，本來愈愛用的啦。好啦，莫讲了。来去，耶稣是要改好食咯，吃款啊。好啊。然后你爸没上特别好，咕噜张啊都冇吃东西啊。好事。你講係乜由來啊？係啊，佢下課茶哦，都講我看春啦，喺度茶點茶先有茶。嘛來哦？你幫未啊？你三萬嘅啊？喺四周嘅烤肉店啊，拿烤肉當然特別啦，幫把手啊，補身體啊。想講哦，你把手冇中來啊，是冇貴嘅。好啦好啦，吃飯吃飯，哎，冇講運動嘅。多謝你，應該先離開咯。是啊，用完啦。冇啊。媽。哦，原來唔是麻煩啦，有時麻煩咯，同你妹講如何呀？係啊，媽，我嘛該吼，喊我去做好嘅啦。阿兄啊。哦。你覺得你妹嘅事都已經玩冇消冇息啊？你妹啊，呀，天地願望將來太不同。聽講你有個大星球13貼將來哦。媽是你哦，你聽下先啦。我情感無太細，王個啊，你也有。有時我是無法。唉，生年歲誒，伊都已經來，一定有幾好啊。
是啊。哦，如果如果可以弄呢。放喺古用番薯，够甜。你还当然咯。喂，俺记得嘛，细细时节，大家乡下河白米饭，迄腐形的切牡丹，系啊，唔敢手水。望地今日下，佢高等科要毕业的。系哦。但是唔做泰国的，要负担佢的学费，过辛苦的。辛苦是无买辛苦啦，屏东看伊啊，现在无人了台北人台，生活过会去啦。咱内底看啊边个个整容上啊，许多屏东市可以眼科呢，还有个李庆良啊，这个可以建医院，像伊两个护士是在强松村台前，只红你啊，留到台北实习，学又多，钱又少。也好啦，马云为人死了久，终于发到伊台大做医生。你今年做命，俺唔会飞到穿钱天天。唔免为咗赚钱？冇计嘢俾到嘛？我爱做台湾快客替代。样办？下下娘有数天都做数的嘿。当年啊，很多年训练下来，我夹菜、下吃、吃饭，全就用有数。当然我有数，天天都爱做数啊。咁样的医院就无专门为做白的设计嘅器材呢？大部分人哦，反而用有数用多，无咩好啊。俺用哦，你浪费地，俺又几厉害，俺做数有数，全就做得快多诶。尤其哦，俺木做比骗人的更好。我最好讲台话。诶，俺唔係講泰話哦，俺係功夫真呢。人問哦，唔同嘅真卡量啊，係咩冇馬合？富人家冇人都做乜嘅，難免人嘅事情自家家如何啦，唔係嘅如何，就會好過來。唔同啊，唔係就係用人來管呢。我已經咩幾多錢都唔掂，我又係生活。像老人家講嘅啊，主題呢唔是一樣。係啦係啦，我嘛嘅都錯嘅。聽講你哦，我還有手術，懂多事情來準備，你先睡。媽，從來起呢那時候貴啊！本年要做乜嘅喏？冇啦，入面吼，就起呢水電也喺廚房啊，
算数也只可以伫了，会弹音乐，总唔得弹过太上，还有哦。好啦好啦，来因哦，听讲恁做火柴归伊的。你妈呢？唔提啦。俺免吼，那无对伢饲家，叫伊食来，伢妈是唔会感染。每摆归伊乐队，要下茶开始，就有人问俺，乃是我讲来呀，伊就问到佛佛。连我看到主公牌啊，我就感觉自家个主公主婆啊，也得问啊，乃是我讲来的，叫伊只来了呀，来。我是娘妈同坚持，你要按他娘妈的话，唔要偷食一冲哦。いってらっしゃい。はい。这都嘛的呢？都嘛的喏。你天不用摕嘞嘿，上班做起来去上班，将无医院人那个诶，就免人犯上做起来去啊。归期，万人规天上班一定爱做屁孩，起来较通风。阿爸哦，俺只甲开间医院，哪一天要规天，地都会医生，全拢毋是做屁孩。嘿呐，该强该会，你人只甲开医院做头家，我让会做就让会做，不过近边人就乖乖通来做屁孩去，对冇？对，わかりました。我做嘛该呢？我在洗个菜包、糍粑，我又不怕种个水果，我送饭旁边个送事，呀，今年拢冇试过诶。妈，不是安样啦，医院的医生哦，怪无限，安尼哦，会影响人家做事。啊，你妹，旁边迄种人的护士都5年诶。伊个个性看起无看口，得心意难免。做人个家，都爱同老公天数对无？哦，嗨哟！哦，今日气色袂歹。嗨哟！嗨哟！看看嘛。唔好啊，三大先生已经听到你要昏过去啊。人在倒位？伊讲是毛灯呀，即摆给你去书房啊。ちょっと待てや。ミン君、私のゴーちゃんの手術は全て取り消してくれたまえ。私が澤田先生の手術をやる。但是你的病人已经准备好你等你啊。今までまだだから、もう少し待たせておけ。先生は自分の仕事をしてください。
澤田先生のことは私が保証します。基本人も受損人同意に去啦。結構です。手術を人に邪魔されたくない。太先生，澤田先生今晚要求先生開刀。澤田先生は聞いた。意識が朦朧としている。こんなことを命令されたんだ。だが私がそばで見当ているから。もし時間があったら病院の損失だ。いいか、お前は単なる助手なんだぞ。澤田先生に目をかけてもらっているからどいて。どうぞ。自分の一人前の医師になれたと思うなよ。大学医生しか出ていない助手は。澤田先生。おお、来たか。教授、根拠もありません。単なる盲腸とはいえ、諸君じゃ危ない。局部麻酔だから素早く正確にやるんだ。時間が短いほど私の苦痛も少なくて済む。はい、わかりました。ダメだ。絶対ダメだ。教授、諸君にやらせるわけにはいきません。出ていてくれ。私はやる。デイ君、君が出て行ってくれ。ジョ君の邪魔をするんじゃない。ですか。出て行ってくれと言ってるんだ。じゃあ始めてくれ。時間との戦いだ。この麻酔が切れるまでに手術を終えなきゃ。先生、本当におらしけいいんですか？大丈夫だ。横で私が見ててやる。さあ。はい。痛いですか？私の痛みなど気にしないで続けなさい。腹壁筋は分厚いからね。大きめに開いて、そうすれば炎症部がすぐに見つかる。そうだ。それでいい。よしよし。媽，點會啊？因為已經按胎嘅。係啊，你喺台灣睇睇見啲醫院哦。哦。媽，唔得嗨嚇，好啊。小姐，歹勢借問者吼，迄就不過先生即馬人伫。哦，你往迄邊行，第二間就是啊。啊，多謝哦。媽，你講第一個邊啦？那邊有。嘿嘿，來。病院には病院の規則があります。澤田教授が助先生に肩入れしているのはしています。しかし、澤田先生は我が病院の首席教授です。万一のことがあったら、誰か責任を取りますか？佢要講到捧嘅咩？佢講乜計啊？佢講紅嘅無認真做事。你有會按喎？先生。失礼、どなたですか？
主任さん、こんにちは。こちらは私のパンシンの母です。あ、どうぞ。亚里，意思意思。主任さん、これはうちの田舎の果物でどうぞ食べてください。あと母の手作りの寿司もどうぞ。自分のしでかしたこと母親と妻に償わせようなどと男のすることか。你们几公嘛该啊？佢講碰喺鐵已經做唔好，碰嘅佢有嘛嘅唔錯，攏係人嘅唔錯，人冇搞好。阿爸咪唔好咁講。因為我來有嘛嘅意見，你可以當面對佢講，我一定會輸搞嘅。今何の話？主任さん、パンシンの生活はいつも私が世話せてあげてます。彼はの天気な性格でよくだらしないと誤解されます。実は普段は綺麗です。彼もよく看護婦さんたちを湯日誘ってみたいと家族みたいです。だから敬語は使わない。あと自転車の運転手さんは毎日会う顧客さんは本土で患者さんと患者さんの家族で彼らが一番患者と患者の気持ちをしていると思います。そうです。教授、京さんが踊るために何度か弁解しようよという気持ちはわかります。しかし、先生の行為は単なる営足に過ぎません。テイさん、周知の悪口を言わないでください。すみませんが、できませんね。先生。先生。一応君。ええ。どれくらいかかった？先生は3時間ほど飲まれました。いや、そうじゃない。手術にかかった時間は40分です。でかした。ありがとうございます。でもこんな小さい手術これが30分でできるようになればなおいいね。先生、でも一番早いのは45分でしょ。私はそれより早かんですから。はいおい、私はもう50を超えてるんだよ。君はまだ30歳だろう。君にとって30分という目標は決して困難ではないはずだ。はい、やり遂げます。安静にしてください。なぜ私のような助手農家にさせるのですか？なんでそんなことを聞くんだ。それは君の腕が正規の外科医より劣っているとそう思うからか、それとも君の経験が彼らより劣っていると思うからかね。もちろんだろう。答えの分かっていることをどうして聞くのかね。それよりももっと将来のことを考えた方がいい。考えるとは？君は外科医として素晴らしい腕を持っている。その腕をもっと存分に振るってもらいたいんだ。万一私が内地へ帰らなければならなくなったら、その時は
君に後をやってもらおうと思ってるんだよ。私か？私は東京帝大卒。でも男子タクシーありません。だからこれから一生懸命勉学に励んで博士の学位が取れるよう論文を発表するんだよ。私は外科医としての君の腕を信じているし、君ならきっと私の期待に応えてくれるとそう信じているんだ。先生，那个安部教练太太来催你。先生、母が来ました。早く行ってあげなさい。ジョ君、私が君に命を預けたのは君を信頼してるからだ。患者は手術する医者を選ぶことができないかもしれんが、君は信頼に値する医者だ。そのことを君もよく信じていなければならんよ。はい、わかりました。先生。病院。多麻烦呢。色茶。我糖盐我嘛，我不要问他。不是。无，我做下无限了。做好了。我弟兄也唔错，我无应该带妈去医院，反同参加两公安道。迄讲，阮以后伫医院若做年，若吞费死哩。改嘛？すみません，我弟兄也唔错诶。再古早，那种事情哦，我绝对不会原谅的。我最近吞费死哩，讲也唔错诶。俺讲嘛个做唔得原谅，公婆之间又嘛个做唔得原谅诶。我欠也欠过诶吧。佮再讲，我要同伊演家也会动啊。小嘛个。我喺讲参加两改嘛。是哦。嗯。我看吼，进去医院验费死哩，我落到几日要太欠。唔同妈医院做嘛该喏，阿伯冇人用。我知的啦。参加两经年爱做嘛该随采记啊。对我来讲，凡有够重要的事情来做。妈。妈。做乜嘅？好个啊，根本你妈同你嫌麻烦嘞。哎呦，妈，冇人用讲啦。喂。妈。下面你妹今年玩过爹娘照顾你，小哈，
我去拜托欧巴桑，同我去买票，贵平东去啊。哎呦妈，莫安用啦。是啊，你阿摆来吼，我都无好好骗，等下死个老老啊，嘛会贵啦。是啊。亲戚来看孙呢，孙啥？哎呦妈，莫安尼啦。哎呦妈。你哎哟。伫个。去救啊！有一惨的。坐。因为啊，经过有嘛解释，阿做拄好个啊，吼，阿做拄好个。班行无来厝人，混转那个南马风啊，从山流来过那，太起哟来伊那来演那。偏背那个猎巴国家，盼米